やばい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 めっちゃかぶらされたよ。じゃあ24号ということでですね、はい僕たちのやばいの歌がなくなってからしばらく経ちますけど、皆さんどうですか？目的に向かって爆走中ですね。ね、東也くんの歌がもう聴けなくて寂しいみたいな方がいましたらコメント欄ください。お願いします。また高評価が多かったらね、東也くんの歌からスタートするやつはいやってみたいと思います。やはい、もう今回やばかったですか？いやーもう3週間ぶりの呪術廻戦ということでね、いやもう本当にやばいですね。いやいや、技術やってへんねん、うちのチャンネル。あ、そう？間違ってるそれ。はい。素晴らしいわ。はい、第1013話、アナーキー・イン・ザ・ビッグ・マウスということで。そうどうですか？まあ BMI ということでね、まあ非常に体重の数値が気になるわっていう感じのねお話でしたけど、愛で動いた。確かにはい、まあ、ということでなんですかアナーキー・イン・ザ・ビッグ・マウスっていうのは。アナーキーってね、なんかもう反政府っていうか無秩序的なことを無秩序的なことを言い表したりする単語だったりもしますけど、あ、そうなんだ。そうそうそう、アナーキー・イン・ザって言ったら UK なんで、セへーックスピストルのデビュー曲だったのだと思うんですよ。そうなんや。そっから来てんのかな。あ、じゃあそっちじゃないですか。はい。でまあ言ってることは分かるね、無秩序のビッグマム、まあ分かるんですけど、そう俺結構久しぶりに扉に触れるんだけど、扉好き俺。三刀流のサメ。そう、ゾロっぽいサメめっちゃ俺好きなの。こう腹巻きしてて、なんか古い感じいいや、なんか腹巻きしてる時のなんか。そうやね。そう、ぴったりだなと思って。それとやっぱコックとの戦いってすごい見たいなと思うんだけど。そうね、まあゾロがここでしっかり寝てんのもいいね。いいよね。今ゾロとサンジ暑いんで僕の中で。そう。じゃあページめくりまして、ビッグマムやっぱ怖いよね。やっぱね、皆さん気づいた？ビッグマムを迫力あるように描くときって絶対下からのアングルなんですよ。確かにね。そう、これがね、描き分けの天才っていう感じで、本当に。これ大きくも見えるし、怖さも出るしね。そうなんよな。そう、もうお兄さんのね、優しい時は正面とか上からも多いんですよ。おたまちゃんを見てる時とか。でもね、これぞ4校って時はね、下からのアングルが多いんで、皆さんそういうこと注目してまた見てみてください。だって目の前のナミと比べてどんだけでかいねん、ビッグマム。まあでかいのはね、身長でかいのはいいんやけども、迫力がやっぱかかれるやんか。すごいね。おい、ナミ何やってんだ、逃げるんであいつはまた立ち上がるということで、タフよな。これ思うのはさ、ウルティさ、覚醒しそうかな。おお、なるほどね。そう、ゾーン系って覚醒すると異常な回復力とタフさがっていうふうに黒子さんがおっしゃってたんで、そうっすね。こんだけやられてもさ、起き上がるとちょっと異常な回復力あるんじゃね？これは覚醒してますね。ぽいよね。だってね、百獣海賊団の飛び六砲まで来てるんだから全然覚醒しててもおかしくないよな。ありえますね。そう、おたまちゃんもちょっと瀕死の状態なんだけど、それ見たらナミがほんまに引かないね、ここね。ナミの新必殺技出るんかなと思ったんやけど、これ気づきました。トルネードテンポなんですよね。アラバスタの時に使ってた。そうだからアラバスタ編でね、そのミスダブルフィンガーを自分で撃破してんか、言ったら最弱トリオっていうふうに麦わら一味で言われちゃってるけども、ナミも強いわけですよ。であの時もトルネードテンポで、まあその時アヒルがこう出てきたわけだけども、なんかそういうギミックがあってウルティをちゃんと倒すのかなと思ったら、まさかこの次ピュンって避けられてガシッてこう掴まれちゃって、やば、もう頭粉々にされるよ。そう、びっくりした、あまりの速さに。絶対に動けないってわかる？やっと粉々にできるその頭。やっぱこれやばい、これもうほんと諦めるしかないよね。そう、ナポレオン、プロメテウス、ヘラということで、まさかの合体技がこう合体技やで、まさかの。すごいよね。今までなかったから、こういう合体技って。そう。ここでなんかナポレオン役立ってるかなって一瞬思っちゃったんやけど、大事だよな、多分な。多分いるんやろ。メーザー砲ということで、4個ってすごいね。なんか飛び道具使うのすごくない？ね。普通飛び道具ってロギア系の特性っぽくない？そうっすね。なんかさ、エースだって例えば十字架とかやって飛んでったりとかさ、確かにするし、例えばママラガンとかって雷めっちゃ降らしててもできるけど、ゾーン系こそなんか飛び道具に向いてるなーって思うんだけど、カイドウだって乾いたりしてね、出したりボロボレス出したり、ビッグマンもソウルっていう能力からまず思いつかない飛び道具が出るっていう。これ貫通してるよね、ウルティの。いやもう合体技っていう威力じゃないよね、これもうすごすぎる。これ腹貫通しててみんなこれ生きてると思う？いや生きてるんやろうけど、どうこれ。さすがに生きてるけどしばらくは動かれへんと思いたいけどね、戦線離脱的な。ねえ、いやこれだってプシューってなん
なんか煙出てるもん、次のページで。そうなんよね。いや、えぐくない？その後ろも爆発してるからね。そう。ダハーやったぜ、ママ連携攻撃。うふふふということで。そう、まあでもこれでね、なんかビッグマム海賊団ってごちゃごちゃ飲みの乳歯がおるように、やっぱ合体することはあるんやなっていうことがね。なんで乳歯が出てる？いやいや、これ描かれたことで、多分乳歯もこのワノ国編中に合体してくれるんじゃないのかなっていう希望がね、今回出てきたんですよね。なるほど。まあこれはまあ間一髪助かったわけなんですけど、そう。4校がね、まだいるんでね、まあ絶対絶命のピンチは続いてるんですけど、これめっちゃみんな可愛くない？ゼウスちょこんで覗いてるの。そう。めちゃくちゃ可愛いと思った、これ。そうやねんな。ねえ。あれ、そういえばあのライオン誰？そこでね、新しくできたヘラおるやんか。なあ、俺たち気が合うよな。これゼウスのバカじゃできなかったはずなんだぜって。いや、私と呼吸があったんですよね、ヘラ。調子に乗らないでよ、おバカさんたち。私はママに従っただけ。まあ、男ってアホやなっていう。俺が彼女をいじってママに言ったんだぜってスネっぽく言ってもだけど。そう。嫌よって言って一瞬で振られてるし。ちゃんとね、性別があるのがいいよね、ソウルを与えて。確かに。意外とこれあんまり気にしてなかったと思うんですけど、どういう風にこう性別って分かるんだろう。確かに。で、プロメテウスが彼女が欲しいって言ったってことは、確実に女性と思って魂を分け与えてるわけやんか。神に近いと思うよ、ほんまビッグマムって。ほんまやな。どうしました？それはすごいわ。いい気づきでした。いい気づき。ありがとうございます。このヘラの髪の毛がサラサラそうやなと思ってた俺とは全然違う。はい、じゃあプロメテウスがね、ビッグマムにこう見つかるんですけども、違うよゼウス、お前はもういらないんだよっていうこと。そう。この時のなんかゼウスの言葉も可愛いんだよ。遅くなってごめん。仲間が増えたんだね。4人になって心強いやへ。もう捨てられるって分かってんじゃん、ビッグマムの性格をね、その横でずっと見てたわけやから。でもなんとなくまだ希望を持って4人になって心強いやって言っちゃうあたりがめっちゃ可愛くないですか？ね、ゼウス、お前ママを見殺しにしたんだぜ。ここぞとばかり言ってくるやつおるよな、こうやってな。そう、おる。いや、ゼウスを食っちまいな。あいつのソウルでお前はもっと強くなる。ソウルでこう食べたら強くなるんやな、これ。っていうか、ソウルがソウル食えるんやなっていうのもちょっと衝撃ですけどね。ほんまやな。そう。ほんならソウル自体が食い煩いを起こしたらトットランド崩壊すんじゃん、ほんま。確かにね。相当強くなって。相当強くなるね。ビッグママは超えられないとしても相当よね。なんてこと言うのママということで普通に壊れてるけど、これ。共食いみたいな。なんかケツからね、ガブっていってるみたいな感じで。もう二度とママの前に姿を見せないからお願い殺さないで。ちょっときついよね、これね。まあヘラはたい焼きを尻尾から食べる派なんでしょうね。いや後ろから食ってるから。あ、そういうこと？で、ちょっとどっち派なの？僕は頭やな。ああ、僕足やな。足って何？尻尾でええやん。これ次のセリフが面白いです、ビッグマムの。はい。それじゃあ俺の魂泥棒だろうが。これどう思う？魂泥棒やろうなっていう。そのまんま？いや、これちゃんと泥棒猫がいるところがポイントだと思うね、俺。何？そう。この後に、まあ、ゼウスが食べられちゃうんだけども、なんかで俺は生きてると思ってるんですよね。なんかもう、ナミのことを思って内側からポーンっつってヘラを倒すとかなんかして、魂がちゃんと残ってる状態になると。なった時に、ちゃんとこう、魂泥棒猫を助けるっておしゃれな展開がいいかなと思って。なるほど。うわ、ビッグマム危ないからちょっとどいときな、おたまということで、おたまはね、相変わらず味方の扱いされてるんやけど、そうなんや。いよいよね、もうウソップとナミが4個ビッグマムに狙われちゃうんですけども、逃げてる2人はね、めちゃくちゃ足速いもんね、実は。ね、どうしようもない4個に追いかけられたら、どうする？いや、もう泣いちゃう。あ、そう。泣いちゃう。ゼウスや。そうやね。ごめんよ、さっきは殺そうとして、そうそう、僕ら去年の話なんだけども、実際ナミをね、殺そうとしたんだよね、ゼウスがね。ごめんナミ死んでって言って。いや、もうあれはちょっとひどいぜゼウスと思ったけども、そうかわいそうな時だね。まあナミもね、さっきもね、ピンってやっとったからね。そう、あのナミちょっと可愛かったからね。知らないわよ、絶交したでしょ、分かってる。なので結局こっちでもお払い箱でとうとう一人ぼっちになっちゃった。今から殺されるんだけどみんなに嫌われたまま死にたくないと。許さなくていいから見てて。そう、これは男が上がりますね。いや、いいよ。おいら最初で最後の反抗をする。せめて一人に償って死ぬと。どう思いますこれ？いや、ここはね、もうね、ゼウス死んで、あ、これでゼウスが爆発してナミとウソップ逃げれるんやって僕は思いましたね。これ意外だなと思って、自分の分け与えたソウルなのに自分に歯向かってくることができるっていう仕組み。確かに。そう、今まではナミに協力してたとはいえ、別にビッグマムに攻撃をしているわけじゃない。確かに。そう。でもビッグマム自身に攻撃を仕掛けるっていう反乱を起こせるんだ、自分のソウルでもと。確かにな。そう、だから完全に自我があってもう独立した個体じゃん、それって。特別の頬水って言われてますからね。そう、でもなんか自分を裏切る魂ってなかなか深いなと思って。そうやね。で、それをコントロールできなかったら意外と全部チリチリになっちゃう可能性あるなと思って。
確かにな。ね、じゃあね、よくそのバトル漫画でもあんねんけど、自分の分け与えたホーミーズを全部回収したらまたビッグマムにその力が戻るのかっていうこと。今ってホーミーズがホーミーズを食べて強力になるっていうことはもう確定しましたよね。そうですね。じゃあそのソウルってもともとビッグマムのものなんで、ビッグマムにそのソウルが戻ってきたらもっと強なんのビッグマムはってこと。確かにな。そうだから今上の方では、言ったらルフィ VS カイドやってて、カイドも人獣化だってもらって、もしかしたらワンチャン違うフォルムもあるんじゃないかみたいなことをワンピースマニアののすけさんも言ってるわけじゃないですか。4個もう一段上ある説。確かに。そうだカイドはもう一段階なんかパワーアップするフォルムがあります。ビッグマムは全部のホーミーズを回収した時にパワーアップする説、この2つあると思ってるんですよ。ビッグマムのスーパーホーミーズモードね。スーパーホーミーズモード、マザーボードからのそうスーパーホーミーズモード。そうすごいよ。魂最強になるからね、すごいよね。もうエネルギー不足で10って。いやもうびっくりしちゃったよこれ。一瞬でしてやられたね。そう、皮潰されるんちゃうんやからと思って。ほんまに魂抜かれて、これ死んじゃうんかな。一応ね、情けなブラックボールよって言ってナミをね援護するんだけど、それすらも食べる気力もないよ。もうそうなんよね。本当に俺らも疲れ切った時さ、ご飯食べなあかんないけどもう寝ちゃったりするやんか。する同じ状態でだもんね。いただきますゼウス先輩って言ってヘラが食うねんけど、どうなの？進撃の巨人的に言ったらまだ死んでないんか。どうなんだろう、能力的に。どうなんやろな。まあなんかもうほんまこれっきりな気もするし、まあナミはねそこまで今変わってられへんから、まあもう言っちゃうことを考えるんだけども、そこでなんとね絶対絶命のナミたちを助けてくれたのはこの方でした。そうキッドなんですね。パンク・ギブソンということで。パンク・ギブソンかっこいいよな。大きい巨体をやっつけるのに能力的にすごい相性がいい気がするんだよね、キッドって。そうっすね。そうで思うねんけどさ、今この右腕かな、これ左腕かはちょっと分かんないけども、手の形したやつがこうやってるって、言ったらロビンも巨人の足みたいなやつがボンって花咲かしたりするやんか。あれと同じような感じだと思うけど、そのロビンとキッドの違いは機械ってあると。そうですね。じゃあナポレオン帽とかに命を分け与えられるマムだったら、もしかしたらこの右手みたいなところにホーミーズポンってやったらこれ自分の味方になるんかな、この機械。これはキッドに対して相性最悪やね。そうだからいいようで悪いようなちょっと戦いの行く末が気になるなと思って。そうですね。どんな戦い方すると思うよ。だって普通に考えたらキッドちょっとごめん実力的に4個ビッグマムには勝てないかなと思うんだよ。差しじゃちょっとね。そう一通りの技見たやん、一応キッドのね最高の技見たから、こっからビッグマムを遠のけるとこができてもとどめ刺されへん気すんのよな、ちょっとね。そうやんな。そうで「うぜろ麦わらの一味、こいつは俺の獲物だ」ってまたやっぱこういう主張はめちゃくちゃキッドさんしてくれんねんけど、肝心のどうやって倒すのみたいな、どう思う？まあこれはね結局ねキッド一人じゃ倒せないと思ってますね。まあ何かしら援軍は来ると思うんですけど、この援軍候補に僕が思ってるのは今はロー。なるほど。最悪の世代同士、このねビッグマムをねぶち倒してくれるんちゃうんかなっていう。まあ2人いたらなんとか兆しは見えるね。そう、まあそこでちょっとなんとかお願いしたいわって感じなんですけどね。まあ俺だったらシャンブルズでホーミーズ3匹とも全員どこか飛ばそう。まあ確かにね。これまず分散させないとね。飛ばせるんかな、ホーミーズやったら。まあ一応箱の中に入れるとか。あ、確かに。そうだから今キッドもたくさん檻みたいなの用意してもらって、そのポッポッポッって入れてたり。確かにね。でその箱ごとどっかポイって捨てる。そう。まあしかも建物におるからね、今多分きっと有利やし、屋上におるより。確かに集めやすいやから。確かに。ということでね、最終ページ皆様驚きましたね。見開きでルフィがやられてるところなかなかなくないですか？いやそうやね。鬼ヶ島から落下ということで、そうこれねどういう展開になるかいろいろ言いたいことや予想もあるんですけど、その前にですよ、結果は見えていた。強い武器を手に入れて調子に乗ったのは分からず、人間は希望を捨てねえ、いや捨てられねえのさ、それが厄介。久しぶりに熱くなって俺はしくじった。お前の首を切って勝利宣言をするべきだった。これ意味わかります？まあ思いっきりここでルフィを殺しておけばよかったっていう後悔してはるんやろね。いやもうそうだよね。でもなんでこれいちいちこういうこと言うんだろうと思うんですよね。強い武器を手に入れ調子に乗ったら若造ってことはなんかやっぱもう一回這い上がってこい的な感じすんだよな。確かにな。この状態でもなんとか取りに行こうと思ったらルフィ取りに行けると思うけど、もう捨てたやんか。ってことはワンチャンかけたからまた来るなら来いよっていう僕は期待をちょっと感じちゃうんですよ。そうですね。そうもう一回首を取りに来いと俺も取るからみたいな、カイドウのなんか戦いの美学みたいなちょっと感じですよね、僕は。そしてね最後これ落ちるわけなんですけど、この後どうなるかっ
これ久しぶりに大喜利やと思ってるんですよ。この後ルフィはおそらく海に落ちるのかな、まだ陸地の方に多分行ってないと思うんで、その時に誰がどう助けるかを実は僕考えがあるんですよ。そしてこの後のすけさんと僕たち合流するんで、ナレッジキングのファイナリスト、その方3人でこれ考察しよう、リアルに。おお、なるほどなるほど。ちょうどね、事後を救済しますっていうことは、2週間後なんで、そう2週間みんなで大喜利しよう。もちろん当てに行こうね、ここは。そう、どんな展開だったら面白いかって自分なりの考察を話す会を明日出します。おお、それが見たい方今すぐ高評価をしてください。お願いします。ぜひ2500以上でやりますんで。はい、そして皆様の感想もコメントでお待ちしております。今日も見てくださってありがとうございます。僕たち月曜日ジャンプにワンピースが掲載される時はレビュー考察撮ってますんで、ぜひ楽しみ方はチャンネル登録、そして僕たち各種 SNS やってますので、ぜひ登録してください。フォローお願いします。それでは See you! バイ。小屋ちゃんクルーに春一番、楽しみいっぱい、動画全開、クルーのみんなで盛り上げて、 Twitter、LINE アット、LINE ライブも始めたよ。フォローしてね。お風呂の前は小屋ッキーチャンネル。